傷を癒すたまえ。勉強した甲斐があったかな。やるじゃねえか。
国軍め、これ以上勝手なことはさせないぞ。これで終わりにします。しまった。この調子で頑張ります。他の者の傷を癒したまえ。我が力とくと味わうがいい。
なんとか持ちこたえているけど。ああ、急いだ方がいいな。強い敵には魔法を使うといいですよ。魔法で遠距離から攻撃を仕掛けて、それから傭兵に攻撃させるのです。ああ、わかっているさ。者たちを癒すたまえ。まだ死にたくない。